まず手前側に、フォークとか置けるようにした方がいいとは思うし。はい、どうもこんばんは、カズチャンネルのカズでございます。皆さん、どうですか、新年明けまして、引っ越しされる方とか多いんじゃないでしょうかね。新生活を始める方とかですね、まあすごいですね。私ちょっと一つ言っておきたいのはですね、やっぱりですね、その台所周りでございますよ。ここら辺がですね、一番整理整頓が難しい。ほんでですね、私いろいろこんな感じですね、あまりよろしくございません。というわけで本日はですね、てれーん、はい、ニトリの整理整頓グッズ買ってきました。なんか最近ね、 CM で流れてるんですよ。というわけで本日ね、これで本当に整理整頓ができるのか検証してみたいなと思います。では早速本日も行ってみましょう。はい、本日買ってきたのがですね、これはちょっと棚のやつじゃないけど、ちょっと白飛びしてんな、こういうやつ。あとはね、こういうやつに、こういうやつがいっぱいでございます。そんで最後にこれか。もう今更感はすごいんだけど、滑り止めシート、これも使って綺麗にね、使っていくんですよ、これからね。最高。さて、ここが問題よ。いやー、ぐちゃぐちゃだねー。一つね、特に使いにくいのがね、まあ、ここら辺は置いといてさ、ここですね。入れ物が一つしかなく、スプーン一個取り出すのにもですね、すごい苦労するんですよ。こういう地味なとこからですね、整理整頓が必要なんだと思います。でもですね、一応ね、まだ仕切りはね、ちょこちょこと入れてるんですよ、100均で。ただね、100均のやついろんな形があってさ、すぐ揃えなかったり売り切れのやつがあったり、いろいろめんどくさいんです。だからちょっと高くはあるんだけど、これとか2、300円するんじゃないのかな。100均の 2、3倍だよね。ね、でも形が整ってるからそこが嬉しい。ではね、全部まず出そうかな。はい、今ね全部出してみたけど、なんか汚いね。ちゃんと拭こう。よし、綺麗になった。じゃあ次は綺麗に使うためにこれ敷いてみようかね。よし、ちょっと足りてない部分もあるけど、とりあえずこんでよしとしましょう。そんでこっから配置していく感じかな。まあここはね、組み合わせになるとは思うんだけども、なんかいい感じの配置あるかな。まず手前側に、フォークとか置けるようにした方がいいとは思うし、あ、なんだかんだ結構いいサイズになってないか、これ着てる気がするだな、これね。あ、やべ、今回結構いいかも、これ。ちょっと整理整頓行ってみるか。まずこういうどうしようもないやつは、ここにでもしとこう。他にもこういったね、どうしようもないシリーズ。これは、ここに入れるか。でっかいフォーク、ナイフシリーズ。やばい。でっかいスプーン、2枚。フォーク、っていうか、ナイフ。っていうか、ナイフどんだけいっぱいなんだ、これ。そして小さな、おしゃれ、スイーツ用のやつね。で、見たことないようなやつがですね、これだ、これ。奥に隠れてたんだ、これ。いいスプーンね。な、これとかは、ここに入れとくか。で、今まで箸置き場がなかったけど、ここに入らないので、あ、ここか。やばい、すごく綺麗になってきた気がする。コンボはどこにも入らず、ほら、ここぶっこんどこう。こんな感じでございますね。めっちゃ良くなったよ。これはここか。あ、いいね。はい、とまあこんな感じです。めっちゃ良くなったよ。使いやすいやん。はい、こういったね、結構ぐちゃぐちゃなポイントがあるんですけども、次はこれね。これなんか収まり良さそうだから買ってみました。では行きましょう。さあ、ちゃんと行くかなっていう。あ、見てこれ。あ、来てますね、これ。エクセレントでございます。じゃあもう一個あるから、これはパスタと、あ、ほんでこれも入れておこうか。はい、とまあこんな感じで、このみりんはでかいすぎるからな。はい、こんな感じで綺麗に収まりました。はい、とまあこんな感じでですね、めちゃめちゃ綺麗になりました。まあ100均で揃えるのがね、一番理想的はあるんですけども、まあニトリに行ったらですね、大体ね、今のやつ売っておりますので、っていうか結構汎用性高いんじゃないのかな。いろんなサイズがね、綺麗に売ってるからね。もしね、ぐちゃぐちゃで悩んでおりましたら、ぜひご利用なさってくださいませ。以上、ニトリ収納でございました。